実際今日お話しした方法でかなり髪の毛乾かす時間短縮できると思います。チェキチェキこんにちは、表参道ヘアアーティストあよまるです。今回は髪を素早く乾かす方法を紹介していきたいと思います。髪が長いとなかなか乾いてくれなくて大変ですよね。本当私の今まで生きてきた人生の中で髪の毛を乾かす時間を合計したらどれくらいなんだろう。本当考えたら結構な時間取られてますよね。しかももう今もそうですけど、暑い時期とかに髪の毛乾かしてると、乾かしてるのに暑いからまた汗かいちゃってなかなか乾かないってこともありますよね。そこで今回は髪をできるだけ早く乾かせるコツやポイントを紹介していきますので、ぜひ皆さん参考にしてください。はい、それではやっていきます。今の私の髪の毛はお風呂上がりの髪が濡れている状態です。ここからまずはタオルドライをやっていくんですが、このタオルドライめちゃくちゃ重要です。このタオルドライで髪の6割から7割の水分を取ることができます。なので髪を早く乾かしたいのであれば、タオルドライでできるだけ多くの水分を取っておきましょう。でもだからといってこのタオルドライでもうブワーガーってやったら髪同士が擦れてしまうのと、それが髪のダメージにもつながってくるので、まずは根元をマッサージするようにタオルで優しくこんな感じでもみもみしながら拭いていきます。毛先の方はタオルでこうやって優しく包んであげて、ちょっと軽く絞るような感じで水分取ってあげてください。この時もあまり雑巾みたいにギューってやったりとかはしないでくださいね。軽くポンポンポンって叩くぐらいは大丈夫です。こんな感じで優しく水分を取ります。でこの時普通のタオルでもいいんですけど、吸収性の高いマイクロファイバーのタオルもすごく水分取れるのでおすすめです。はい、こんな感じで結構もう水分取れました。パラパラパラーってなるぐらい水分しっかり取れましたが、これで終わりじゃないです。ここからさらに水分を取っていきます。でまずは一旦髪の毛コーミングして溶かしてください。タオルドライした後ってやっぱり絡まってることも多いので、一旦コーミングして絡まりを解いていきます。この時毛先の方から順番にやっていくと絡まりづらく髪に負担がかからず溶かせるので、最初からもう上からガーってやるんじゃなくて下から順番に溶かしていってください。はい、そしたら次に使うのがじゃーん、キッチンペーパーです。このタオルドライをしている間にも残った水分ってどんどん下に降りてくるんですよね。で水分が毛先に溜まっている状態なので、早く髪を乾かしたい場合はタオルドライをした後にさらに毛先の水分を取るようにしましょう。意外とねやっぱりまだ濡れてるんですよね。私は今キッチンペーパー使ってるんですけど、ティッシュでもいいですし、めんどくさくなければ新しいタオル出してもらってやってもらっても大丈夫です。意外とやっぱりまだ全然濡れてますね。そりゃそうか。こんな感じで結構乾いてますね。はい、ここまで水分を取った状態で髪の毛を乾かしていきます。ちなみに洗い流さないトリートメントをつける場合は、この今毛先の水分を取った後につけるようにしてください。はい、それでは早速乾かしていきたいと思います。でこの髪を乾かす順番もすっごい大事で、まずは根元、そしたら中間、最後に毛先の順番で乾かしていきます。髪の毛って毛先に行くにつれて量がだんだん少なくなってきているので、この毛先って根元とか中間乾かしてる間にも勝手にどんどん乾いていくんですよね。なのでまずは一番密度の多い乾きづらい根元から乾かしていきます。で今回使うドライヤーなんですけど、じゃん、こちら見たことある方もいるかな、ダイソンさんのヘアドライヤー、ダイソンスーパーソニックヨニックヘアドライヤーです。このドライヤーなんですけど、特徴が過度な熱を使わず、かつ速乾で、ちょっとスイッチ入れてみますね。風がめちゃくちゃ強い。ちょっとこのペーパー使っていきますね。だって向こう側のカーテンも揺れてるもん。もうすごい風が直線的で風量強いですね。しかもこのドライヤーは最大設定で100度なので、過度な熱による髪のダメージしにくくていいです。体感の温度も低く感じます。夏ってドライヤーが本当暑くて、乾かしてる間にもうどんどん髪の毛乾いてるのと同じぐらいの水分が体から出てきて、もう乾いてるのか分かんないってこともありますよね。そんな時低温でもしっかり乾くドライヤーあったら嬉しいですよね。でしかもアタッチメントでこのジェントルエアリングっていうのがあるんですけど、これをつけるとですね、さらに温度が20度下がって、20度ですよ、すごいですよね。快適に髪の毛乾かすことができちゃうんです。ちょっと実際に温度がどれぐらい違うのかちょっと体感してみたいと思います。あ、全然違います。結構自分で分かります。20度って結構でかいですもんね。まあ、でも温度が下がると髪の毛乾かないんじゃないのって思いま
ますよね。そこは大丈夫です。このジェントルエアーリングをつけるとなんと風量がアップするので素早く乾かすことができるんです。夏の暑い時期には嬉しいですよね。しかもちゃんとね、温度が下がることによって、これあるあるお悩みだと思うんですけど、ヘアカラーの色落ち、これも防ぐことができるのでいいですね。一応どのドライヤーを使っても早く乾かせるように、さっきキッチンペーパー使って毛先の水分取ってくださいってお伝えはしたんですけど、このダイソーさんのヘアドライヤーだったら風量強いのでそこまでしなくても早く乾いちゃいそうですね。はい、ではちょっとここまで長くなってしまいましたが、今から実際に根元から髪の毛を乾かしていきたいと思います。で、根元を乾かすときは下からこうやって風を当ててしまうと髪がふわーって広がってしまうので、風は上から当ててこう根元をこすりながら乾かすようにしてください。で、この時に前髪のバックリ割れ目とかちょっと癖が出ちゃう方はそこちょっと引っ張りながら乾かしてあげるといいかなと思います。ではそこまでやっていきます。はい、これで今根元と中間が乾きました。本当にね、やっててめっちゃ早いです。もう今のこの今まで気づいてなかったんですけど、全然熱くない。もう乾かす前の何もしてない状態と体温が変わってないです。で、今外の気温30度超えてて、でクーラーは一応27度にしてるんですけど、多分27度の状態でドライヤーすると結構暑いと思うんですけど、もうマジでむしろ寒いぐらいです。体温の不快感が全くない、汗も全く出ないです。あまりにもびっくりしすぎて今言っちゃいましたけど、すごい。で、最後毛先ですね。やっぱり根元中間乾かす間に毛先の方も乾いてくるんですが、やっぱりちょっと湿気は残ってるので、次毛先中心にまた手ぐしを通しながら乾かしていきたいと思います。はい、これで今8割9割髪の毛を乾かすことができました。で、ここからさらに髪の毛をまとめていきたいので、通常はブラシを使って髪の毛を溶かしながら乾かしていきます。まあ、ブラシのやり方って正直何でも大丈夫で、外側から溶かして内側から風当てるだったりとか、内側から溶かして外側から風当てるでも大丈夫です。もう溶かしながら乾かすイメージです。この時も風は上から下ですよ。はい、これで髪の毛が乾きました。で、ダイソンさんのドライヤーにはすごく便利なアタッチメントがまだあって、じゃーん、なんじゃこれって思いますよね。これは実は浮き毛を抑えてくれるものなんです。どうやって使うかというと、こんな感じ。一気になんかツヤ出ません？一気にツヤ出てません？こっちと大違い。このアタッチメントは今みたいにこうやって撫でながら乾かすと、こんな風に髪がすっごいまとまるんです。このアタッチメントは風の力だけで髪の毛を引き寄せてくれて、浮き毛を内側に隠すことができるんです。ちょっと見ててくださいね。こんな風に髪が今引き寄せられてましたね。この力を利用して髪の毛をスンと収めてくれるんです。髪が広がりやすい方とか、アホ毛が気になってる方もすごくいいかもしれないですね。で、私癖もあるんですけど、癖も若干収まります。ただ乾かすだけじゃなくて最後の仕上げまでできちゃうのでめちゃくちゃ便利ですね。ではこのアタッチメントを使って全体しっかり仕上げていきたいと思います。はい、今見ました？全然違くないですか？やっぱり私癖っ気なので、乾かしただけだとちょっと癖残るんですけど、あれ使うと見て、全然アイロンいらなくない？めちゃくちゃ感動してます。びっくり、本当にめっちゃツヤ出てるし、すごいな、すごいですね。やっぱり、はい、こんな感じで髪もしっかりまとまったところで最後に冷風で仕上げていきます。髪が熱を持ったままだとまだ湿気が残ってるかもしれないので、冷風を当てて完全に熱を冷ましてあげます。冷風を使うことでキューティクルも整って髪が綺麗に見えるし、何より今の時期はね、暑いので首元にも当てたりして涼んでいきましょう。はい、こんな感じで完全に綺麗に仕上がりました。いやー、すごいな。やっぱり今は説明しながらやっていったんですけど、実際今日お話しした方法でかなり髪の毛乾かす時間短縮できると思います。また今日紹介したドライヤーには他にも3つのアタッチメントがあって、髪質だったりなりたい仕上がりによって使い分けることができるので、ご家族でみんな使えますね。ただお子様の使用については十分注意するようにしてください。そして最後に、このダイソンスーパーソニックイオニックヘアドライヤーをヤマダ電機さんにて購入すると、特典としてこちらの女優ミラーが
先着1000名様限定でついてくるみたいなので、ぜひチェックしてみてください。今日の動画が参考になった方は高評価、チャンネル登録、ベルマークの通知ボタンお願いします。他にも髪のお悩みについて何か気になることがあれば、私の過去の動画500本以上の動画の中に解決できるものがあると思うので、ぜひこんな風に検索してみてください。そしてあやまるビヘアチャンネルの公式 LINE もあります。 LINE を追加していただくと5つのプレゼント動画もありますので、ぜひこちらもチェックしてみてください。はい、ではまた次の動画でお会いしましょう。じゃあねー。